こんにちは、学研プライムゼミの竹岡です。間違いやすい英作文のポイント365っていうのを開始します。とにかくその高3のトップクラスでももう本当に基本的ミスが多いよね。それを毎日毎日ほらこれでもかというふうに配信しようと思います。例えばどうでしょうか。多くの水がある。答えはマッチでしょうか、メニーでしょうか、アロットブでしょうか。これは不可算名詞ですのでメニーは使えません。でじゃあマッチは使えるかというと、普通肯定文ではマッチは使いません。ソーマッチとかつけば別ですけどね。答えはアロットブです。こういう問題ですね。例えば彼は日本経済のことをよく知っている。どうでしょうか。 He knows the S がありますよ。日本経済でしょうか。違います。その know の後ろに来るのは直接的な知り合いがほとんどです。よってここは一旦このような程度表現プラス about です。では日本経済のジャパニーズイコノミーには監視はいるかいらない、どっち。大丈夫。よく間違ってるよ。日本政府、日本経済、日本語には座がつきます。日本政府、日本経済、日本語には座がつきます。よって The Japanese Economy ですよね。はい。じゃあ最後、私は彼を彼の家に迎えに行った。私は彼を彼の家に車で迎えに行ったですよね。はい。答えはPick up him じゃなくて Pick him up。 語順は代名詞副詞の順です。そして彼の家にの2は何でしょう。 To でしょうか。いや違います。 Pick up は拾い上げるですから To じゃなくてその場所で拾い上げた。よって at です。まあ、例えばこういったものを毎日毎日365日配信しようというわけです。これいいですね。素晴らしいでしょう。どうですか。とにかくこういう間違いをしているともう英作文ではスタートラインにはつかないんですね。英作文は本来内容勝負ですからこういうミスは許されないんです。ですからまあ何でもないようですけどもこういった訓練を毎日毎日やろうというのが今回の趣旨です。まあ、作る方も大変だけどね、解く方も大変だよね。頑張ろうね。はい。以上でございます。まあ、ぜひぜひ活用して作文を得意にしてほしいというふうに思います。